こんにちは、亀くんです。お庭をおしゃれにしたいと漠然に思ってませんか？今回はお庭をおしゃれにしたい方、寄せ植え作りもおしゃれにしたい方、植物選びに困っている方、適当に植物を買っちゃってる方、植物をまだ植えたことがない方、今回はそんなあなたに最高のテクニックを教えたいと思います。前回の動画では色の話をしたと思います。今回はズバリ形の話をします。形、いわゆるフォルムを理解することで単調になりにくいお庭を演出することができます。そしてこのテクニックはもうすぐ使えます。今日からでも使えます。今回は植物のフォルムの利用の仕方を把握する前半と後半では、そんな植物はどういう植物なのかっていうことを当店の店内ではありますが、植物を探しながら説明したいと思います。では行ってみましょう。はい、ではやってまいります。植物はいろんな形、フォルムを持っています。花の形もそう、葉っぱの形もそう、まあ、茎の形状もそうかもしれません。私はこう見えて結構本を読みます。ガーデニングの本も結構読みます。いろんなガーデナーさんの雑誌もよく見ます。そんないろいろな本を見てきた私が断言して言えるのは、どんな有名なガーデナーでも絶対にこの法則を使ってます。この法則を今日はあなたに教えちゃいます。はい、結論的にその方法とは、一つは点線面という考え方、二つ目は率高下という考え方、この2点です。まず1つ目、点線面のお話をしていきたいと思います。点線面っていうと覚えれないと思います。点線面なんぞや、点線面なんぞや、点線面なんぞやという形になっておりますが、これ絶対覚えてほしいので、頭に今から叩き込ませます。はい、では行きましょう。皆さん、点線面っていう言葉を10回ですね、10回ゲームあったじゃないですか。はい、10回ゲームやってみましょうか。はい、私と一緒に行きましょう。点線面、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 点線面。あの有名な加納栄光のギャグ、ラーメンつけ麺僕、あれイケメンだったね。わかりましたか？ラーメンつけ麺僕、点線面で覚えてください。行ってみましょう。1個目の点です。風景の中に点線面、このフォルムが入ると空間が非常に美しくなります。むしろこの点線面が入ってないとすごく単調なお庭に見えてしまうんですね。これ寄せ植えもそうです。同じような形状の植物ばっかり集めてしまうとどうしても単調になりがちなんです。なんですが、植物選び、あなたは何を基準に選びますか？多分花だと思います。あー、この花かわいい、あーこれもかわいい、わーこれ素敵みたいな感じで、多分まず花に目がいくと思うんですね。で、綺麗な可愛い花ばっかり集めて植えてしまう、まあ、このケースが一番多いと思います。そうするとよく見るとフォルム結構バラバラです。あなたのお庭一度見回してください。あなたが作ったプランターの寄せ植え一回見てみてください。点と線と面は入ってますか？はい、これなんですね。この点と線と面を意識的に入れてあげる、これをするだけでもう誰が見ても素敵な風景、素敵な景色に見えてしまうんです。はい、まずは1つ目、点です。これは何かというと、風景の中でスポットになるようなもの、点を作れるようなもの、これを入れてあげるといいよっていうことなんですね。じゃあこれは、じゃあ点は具体的に何かというと、点はあなたが好きなお花です。お花はだいたい点を演出してくれるんですね。お花が咲く、パッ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 パって咲くじゃないですか。あれは少し離れたところから見ると点に見えます。で、例えば実ですね、実がつくようなもの、植物、まさに点です。私がまいたワイルドストロベリー、実ができますね。あれも点になるんですね。ハーブのチャイブ、あれもお花が丸い、アリウムも丸かったですね。はい、点がドットができます。こういった点になる植物、花を咲かせる植物はまず1つ入れてくださいっていうところが点です。次に線です。ここですね、線を選べる方っていうのがまだあんまりいない。じゃあ線とは何ぞやというと、一番簡単なのは葉っぱですね。葉っぱです、グラスです、草です、いわゆる、はい、草イメージしてみてください。例えばススキ、今出てますね。さあさあさあと流れるような葉っぱですね、穂ですね。そうなんです、グラス類、
またまあお花でも線を作れるようなお花もあります。いわゆるこうフォルムが流れるような線であったり立ち上がるような線であったり、こういったフォルムを意識して線を入れるっていうことをしてみてください。グラスを案外バカにしてる方多いと思います。なんせ花が咲かないんですから、草みたいな植物をなんで植えないといけないのかと思いがちでしょうが、どんな有名なガーデナーでも、どんな人気があるガーデンデザイナーでも、絶対に空間の中で線を使ってます。それを意識して雑誌見てみてください。必ず草が生えてます。最後に面です。面とは何かというと、広い葉っぱの植物、これを入れることで非常に空間を広く演出することができるんですね。線はどちらかというとちょっとシャープです、はい、でも面は結構広い雰囲気を出せますよね。ということで基本フォルムは点と線と面です。いわゆるお花とグラスと葉っぱ、簡単に言えばこれを意識して空間に入れるっていうことをするだけです。はい、続きまして2つ目、律工芸って言いました。これも覚えにくい。律工芸。これは10回クイズはやりません。こっから先はカーメンズブートキャンプに入ります。ここは律工芸はなかなか覚えにくいんで、体に叩き込む必要があります。では画面をご覧のあなた、ご起立ください。さあでは皆さん行きましょう。律のポーズはこうです。律、立ち上がる。こう、広がる。下、しゃがむ。はい、これを10セットです。1セット目が律、こう、下です。結構ハードワークですね。でもこれぐらいしないと体には叩き込めないんで、一緒にやりましょう。10回いきますよ。律、こう、下、律、こう、2、3、はい、4、はい、5、はい、6、はい、1、はい、8、はい、9、はい、10、はい、オッケー。えらい、息上がってますね。ここで呼吸を整えて、説明できないから今。この律工芸、これね、最強、運動には最強です。もし忘れたら必ずこれやってくださいね。テストに出ます。はい、では説明いきましょう。はい、では律工芸やってまいりましょう。多分あなた明日筋肉痛になってます。律工芸をやったから筋肉痛になったんだよって覚えれば覚えちゃいますね。ではいきましょう。律工芸の律です。さあ、律はですね、このポーズのごとく立ち上がるフォルムです。はい、これは空間に入れてください。簡単です。いわゆる樹木類みたいな背が高くなるようなやつですね。立ち上がる、上に上に伸びていく植物、はい、これを空間に入れるというところです。そして2番目のこうです。こうはもうこれのごとく広がる、横に広がるような植物の配置をしてください。こうのこの広がる、この横の空間をしっかり使ってくださいよっていうところですね。そして下です。下はそうです、下を隠すような植物です。いわゆるグランドカバー、下を覆ってしまうような植物、這うような植物たちですね。地面を隠すような植物たち、これを入れましょうっていう考えです。わかりますね。立ち上がる植物、横に広がるような植物、下を這うような植物、これを空間に入れることで美しい風景を醸し出せます。これをさっき言った点線面と組み合わせるんですね。点と線と面を持った立ち上がる、広がる、這う、下を隠す、この植物を組み合わせることでズバリめちゃくちゃいい風景を作れます。簡単じゃないですか。基本的に今の考え方をするだけで一つの風景は完成します。そこに色です。私が前出した色ですね。そこに色を組み合わせるとどうでしょう。点線面、律工芸と色です。なんか想像するだけでワクワクしませんか。うずうずしませんか。すぐさま線を入れたくなりませんか。はい、面を描いたくなりませんかっていうところなんですね。そうなんです。このテクニック、一応上級テクニックではありません。これ実は基本です。これをでも知らない方が圧倒的に多いと思いますんで、カーメンくんガーデンチャンネルをお聞きのあなた、今日からめちゃめちゃ素晴らしいお庭
寄せ植えは作ることができます。他の方よりワンランク多分上がってると思いますので、今日はこの後ですね、今から店内でじゃあどういったものが線の植物なのか、面の植物なのか、立ち上がる植物なのか、這う植物なのかっていうのをちょっと一つずつですね、できる限りお伝えしたいと思っております。では行きましょう。はい、じゃあちょっと現場向かう最中の余談です。 YouTube 始めてね、面白い本を出さないかって出版社が来たの。おー、すごいでしょ、はい、本を出さないかって言われて、あー本かーみたいな、ついに来たかもう亀井くんガーデンチャンネルもこう上り調子だし、ここで本を出してちょっと知名度上がっちゃうんじゃないのみたいな感じで、こうすごくこうなんていうのかな、今までそんなことなかったんで悩んだんだけど、あ、いいですね、本ですか、ちょっと夢だったんですよねつって、じゃあ本出しますって言うと思いきや、だが断る断りました。いいな、だが断るっつってまだ時期ではないっつって結構大変なんですかね。大変なのと、私思うんだけど、本って結構もういろんな有名家でなんか書くじゃないとか、すごくデザイナーがやってんじゃない。俺はね、極論から言ったんで、あの人たちを超えれる気がしないしないし、もういい本たくさんあるから、今さら俺本出したところでどうかっていうところがすごく疑問で、でもう本はいいっつって、極論から言ったらだよ、私結構その本を読んだネタを要点をまとめてお届けしてるじゃんね。なんで基本このカーメンクガーデンチャンネル、これ見てると気づきの方はいると思うんだけど、本買うよりも全然いいと思っちゃうね無料だし確かにでしょ、結構な容量をまとめて今まで買ってあげてるわけなんで、私これ以上のことを本で書けって言われてもあんまメリットがないなと思ったんだけど、一つですね、私その中でその今までのガーデナーと戦える領域があるなと思ってるのがカーメンズブートキャンプDVD あれをできるやつはいないと思うねあれを園芸でできるやつは多分他のどんな有名なガーデンでもできないと思うから俺はビリーに続くカーメンズブートキャンプを園芸でやりやがったっていう歴史に名を残したいなみたいな伝説ですね、伝説本はいい別にDVD とかって言いながらもう DVD なくなっちゃうかもしれない世の中から映像を残して、そこでちょっと戦おうかなみたいな感じでいますんで、出版社の皆さんごめんなさい、断りますどう偉そうっていう形で、後半戦いきましょうはい、ということでここからは店内をちょっと見て、この植物点かな面かなとか立つかな広がるかなみたいなところをちょこっとずつ説明していきたいと思います。まずこれバラ、バラはそうです、点を作るのにすごく適した植物で、なんで大体どこの有名でガーデナーでも絶対バラ使ってますよねなんでバラですね、困ったらバラをとりあえず1本入れるだけで点はすぐ簡単に作れます。バラもこう立ち上がるものもあれば、つるバラで横にこうバーッと横に広げるっていうことも可能なので、いろいろな形をバラだけでも作ることができるよね。案外点を作るのにはおすすめになります。はい、あとこれほら見た、ニューサイランね、これね、もうこれなんかは線作れますよね、こういうのが線です、いわゆるね、まさに線ですね、これは。そう、こういうのはまさに分かりやすい線、うんうん、でニューサイランは結構思ったより立ち上がるから、小さい苗だと案外こう小さいかなと思いながら思いつつも、地に植えると結構勢いよく上に立ち上がるんで、立ち上がるフォルムの線を作りやすいかなっていう植物になりますね。あと案外この面を出すには、そうだね、こういう、これツワブキっていう植物なんだけど、まあ、こういうね丸い面で、これまだ小さいんだけど結構ツワブキでかくなります。でかい面をこういうもので出したり、あとホスタね、ちょっとこれまだ株小さいんだけど、いわゆるギボウシホスタ、あれも大きな葉っぱでブーンと出るねっていう面を作ります。で結構こう
つわぶきもそうですけど、そんなに立ち上がらない律弘下の下の部分で面を作るみたいな植物、こういったものがそういった類になりますよね。でこれはあれですよ、植物これっていうのにこだわらなくても全然大丈夫です。ただ見た目とフォルムなんです。なので例えばほら、これイチジク、イチジクも葉っぱ面でしょ、ほら大きな葉っぱで面をこういう果樹でも作れる、うん、あとここもあるブドウ、ブドウもほら見てください、葉っぱでかいですよね、面です、面を作れます。でつる性だったら高くもできるし横に広げることもできるみたいな感じで、面をこういった果樹でも入れることができると。でフルーツだったらそうですね、実がなる植物だったら点を作れますよね、簡単に実がそこになれば点になります。まあ、レモンちゃんも出しましたけど、レモンちゃんも黄色い点がレモン入れることによってできますよね。そう、そんな感じで植物見ていくと結構ね、選び方の見方が変わるんじゃないかなっていう気がします。これが欲しい、あれが欲しいっていうよりはフォルムも合わせると、あ、点ばっかだった庭が、まあ、この線も入れたいなったら線を中心に植物選びが始まるわけですよね。こういう感じで植物選ぶと非常に見方が変わって、選ぶのが楽しくなる、本当に。はい、ここねハーブコーナーです。ハーブコーナー、例えばもうグラスだったらもうレモングラスなんか最高ですね。これ今ちょっと芯止めちゃってますけど、あ、あったあったあった、ほらほら、こっから見てもいいでしょ、俺グラスの線です、うん、こういったいわゆる線ですね。こういったのがやっぱ風景に入ると非常に引き締まりますよね。レモングラスであったり、あの面を取るハーブであると、この間ハーブの回で1位で出しましたコモンマロー、はい、コモンマローちゃんね、マロちゃんもこれ面ができます。もっと葉っぱ広がりますんでね、面がマロちゃんで出します。でマロちゃん立ち上がるんで、結構立ち上がる面ができるっていう感覚ですね。あのワイルドストロベリーもそうなんですけど、売り切れちゃいましたねワイルドだろ売り切れたぜうざいあー、いいのがあった、いいのがあった、ほら見てください、ここグラスワインじゃん、ほらまさにこういうグラス類ね、この時期とってもいいよね。ミューレンベルキアなんか最高じゃん。そう、こういうねグラスを案外、お庭に入れてあげるっていうのをするだけでもう風景全然変わります。はい、この辺もそうですね、線、低めの線を演出できるっていう類ですね。あ、いいところにほら実がついてある、点ができちゃいますね、これでね。寄せ植えも小さい箱の中で点線面をこういったもので作るともう本当に一段とっていうか、もうそれだけで、あ、なんか素敵ってね多分思えると思います。簡単、非常に。はい、これ花でも線が作れるようなものもあるよね。これ今の時期だとアメジストセージって花咲いてるんだけど、このヒョロンって出るじゃん、これもっとダラーンってなったりもしますね。お花でもこう線を作れるような植物もあります。まあグラスだけに限らずっていう形ですね。はい、あとこれゼラニウムちゃんね、寄せ植えなんかで重宝するますよね。こういう可愛い面をと、あの面を作れるみたいな植物、こういうのも最適ですね。いろいろと植物があるんでね、楽しいです、見てて、うんうん、あー、ここもありました、ヒューケラ、はい、カラーリーフのね、ヒューケラってあります。こういったものもいろんなカラーで面ができる、おすすめの植物ですね。点というと、もう本当に今の時期だったらパンジービオラみたいな、こういうお花でも点になりますよね、一個一個が見てくれのね。はい、っていう感じでお花類は点で結構出せるんで、あの皆さん特に得意なところだと思います。これからお花結構増えますんで。かわいい実があるじゃん、すっごいかわいいですね。ハッピーだよこれ、めっちゃハッピーじゃんこれ。あーかわいいあーかわいい、本当にかわいいよ。で見ていくといろいろ本当にあります。これは点が作れるでしょ、ね、
これからの時期のラベンダーなんかはこれ線も作れちゃいますね。立ち上がるようなこういう線もできちゃいますね、うん、風になびけば美しいですよね。リフォーノも書いて出してましたね。私の好きなブルンネラちゃんね、これも面を作ってくれます。ほらこういう特さ、こんなになって線になりますよね。結構和テイストですね。和テイストでもできます。そうです、和テイストでもやっぱ点と線と面を入れるっていうところで、あの実は重宝するんですね。これだけだとこんなん植えないよって思っちゃうかもしれないんだけど、風景の中に入れるっていう感覚であればやっぱこういうもの使えるんじゃないかなみたいな感じで、本当にね幅が広がります。でプラスアルファ色目みたいなのも意識して買ってもらうとバッチリでしょうね。バッチリです。はい、ということで今回の神くんガーデンチャンネル、点線面リツ工芸覚えましたよね。はい、これ分からない方は各自復習してください。はい、良かったかなと思う方ぜひともグッドボタンよろしくお願いいたします。あとコメントなんかもいただけると非常に嬉しいです。今回の、点線面リツ工芸、これを頭に入れてお花選びすると本当に無限大ぐらいお買い物、お花選びすごく楽しくなりますんで、今回神回としておいてください。皆さんの、お庭作り、プランター、寄せ植え作りの参考になったら嬉しいです。皆様のガーデンセンスがどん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 上げてみせます。ではまた次回、バイバイ。バタバタバタバッタンバッタン。実はこれ朝撮りしてて、朝7時ぐらいかな、あの途中でガラガラとかくしゃみをあのガラガラおじさんっていうおじさんがおって、朝一であの荷物補充してくれるおじさんがいるんだけど、今日はもうドツボにはまって ね、 そうですね、あの撮影中にガラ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 ってであいなくなったなと思って話し出したら、くしゃんどんだけ邪魔すんねんみたいなあれめっちゃツボだったねあっていう形でね、朝撮りは大変なんです。途中ニヤニヤしちゃいましたよニヤニヤしちゃった純平くん笑いすぎだもん。そうあれちょっと面白かったね。面白かった、あの予想しなかったからね、はい、あのガラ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 は予想してたけど、くしゃみは面白かった。本当そうですね俺も初めて聞いた、はい、ガラガラおじさんのくしゃみぜひお楽しみください、はい